今日は質問にお答えします。僕は今京都のあるホテルに滞在して Hulu を見て、そして YouTube に動画をアップして Twitter をしてました。通信はこの e モバイルのポケット Wi-Fi ルーターを使ってます。先月四万十川で遊んでる時にこのポケット Wi-Fi を川の中に水没させてしまいました。その後どうなったかという質問が来たんですけども、大丈夫です、ちゃんと通信できてます。山の中で圏外だったんで、運よく水没させた時はこれ電源入っていませんでした。電源入ってたら多分ショートしてたと思うんですけども、全体を拭いてですね、でバッテリーカバーを外して、内側も濡れてたんでここも拭いて、バッテリーをさらに外して、これバッテリーなんですけども、ここピンク色になってますよね。これがおそらく水没を示すものと思われます。これも拭きました。で中これ SIM カードとかもね濡れてたんで、 SIM カードもちゃんと外してこれも拭いて、もうあらゆるところを全部拭きました。こうして分解したまんま1日以上放置しておきました。で乾いたかなっていう頃を見計らってまた組み立てて電源オンで通信も始まったんですよ。いやー助かったと思いましたね。本当生きた心地がしなかったですからね。全ての場合においてそういう対処が正しいかどうかはまあ分かりませんけども、僕の場合は不幸中の幸いでした。今もちゃんと使えています。